みんな、日本が今大変なことになってる。何が起きてるか俺から話させてくれ。ホルムズ海峡で戦争が始まっただろう。これが日本を直撃した。なぜかって、日本の石油の 95% が中東から来てて、ほとんどがこの海峡を通ってるんだ。日本がどうしたか知ってるか？歴史上最大の石油備蓄を放出した。8000万バレル。でもな、これがたった45日分しかない。45日だぞ。今から信じられないことを言うぞ。わさビーフって知ってるだろ？日本で一番人気のポテチ。あれが生産停止になった。理由は燃料が手に入らないから。燃料不足でポテチが作れないんだ。ガソリン価格は爆上がり、家族がスタンドで列を作ってる。トヨタまで生産を減速した。トヨタだぞ。世界最大の自動車メーカーがこんな大混乱の真っ只中に高市首相がワシントンに行った。トランプと会談した。でもトランプがとんでもないことを言った。イラン攻撃を同盟国に事前に知らせなかった理由を聞かれて、トランプは何て言ったと思う？日本の首相が隣に立ってるのに真珠湾を引き合いに出したんだ。目の前で言ったんだぞ。俺はこれを聞いて固まった。日本も同じだ。世論調査では 82% の日本人がアメリカのイラン攻撃に反対。82%。すごい数字だ。でもここからいい話をするぞ。この混乱のど真ん中で桜の季節が始まったんだ。3月16日に最初の花が咲いた。次に名古屋、そして東京。ピンクの波みたいに国中に広がってる。本当に美しいよ。みんな公園に集まってる。桜の下でピクニック。危機があっても混乱があっても花見を続けてる。これは尊敬するしかないだろう。もちろん美しさの裏には問題もある。ホテルはキャンセルの嵐。中東経由でヨーロッパから来る観光客が足止めされてる。それからこれ見てくれ。今週東京ドリームパークがオープンする。巨大な文化施設だ。ドラえもんの展示もある。危機の中でも日本は未来に投資し続けてる。95年続いた NHK ラジオ第2が閉局する。3月末が最後の放送。95年だぞ。一つの時代が終わる。でも一番心に響いたのはこのニュースだ。愛知県の無人駅で妊婦が線路に落ちた。5人の高校生が走ってきて救出した。その後女性は無事に赤ちゃんを産んで、助けてくれた生徒たちと再会した。正直これを読んで目が潤んだよ。これが日本なんだ。一方には石油危機、外交スキャンダル、工場停止。もう一方には桜が咲いて赤ちゃんが生まれて若者が命を救ってる。トルコ人としてこれを見て思うのは、国の強さは金だけじゃないってこと。最も暗い時でも美しさと人間性を守れるかどうか。それが本当の強さだ。日本のみんなに敬意を込めて、トルコの兄弟からの挨拶だ。Turkey, 日本 Japan, Turkey United, strong same heart.